会ってくれてありがとう。犬神郡多賀町、芹川のほとりに清酒多賀や秋の歌で数々の賞に輝いている多賀株式会社はある。いただいたありがとうメッセージ、鑑評会で金賞を受賞するなど本業でも優れた業績を挙げておられる傍ら、かつて多賀の名産だった茂原ごぼうを再興したり地域の貢献をしておられます。会ってくれてありがとう。どうもありがとうございます。これから先も皆様に喜んでいただくお酒を作るように頑張ってまいります。多賀株式会社の起源は西暦1711年、鈴鹿山系の伏流水が豊富に湧いているこの地で300年余り酒造りをしている。カルシウムが非常に豊富な水を使っております。酵母も非常に元気に発酵いたしますので、その水の特徴が多賀のしっかりした味わいにつながってくるというふうに思っています。酒造りの技術は連綿と受け継がれ、全国新酒鑑評会で金賞常連の清酒多賀、純米小大賞を受賞した多賀秋の歌など、今もなお名酒を生んでいる。人の技術を継承しながらも一方でテクノロジーを使った近代化にもチャレンジ、徹底した品質管理を行っている。新しいことにチャレンジするとやっぱりいろんな壁にぶつかったりいたします。その時に原点に戻って、そこで軌道を修正していくということが私どもの強みでございます。水を大切にする酒造りだからこそ水を汚さない、排水を微生物に分解させるプラントも早くから整備した。酒造りの熟練職人の中に背の高い若者の姿があった。今年入社した中村さんだ。腕自慢の先輩たちに酒造りを仕込まれる毎日。まあ、物作りするのが好きでして、まあ、この会社に応募しました。僕麹作りを担当してるんですけど、麹の出来上がりとかが楽しいですね。仕事を覚えるごとに酒造りに魅せられていく若者を先輩たちは心強く思っている。一生懸命頑張ってる姿見て頼もしいと思う。この日は大吟醸に使う米を蒸して仕込む大事な日。中村さんの顔にも緊張が走る。まあ優しく教えていただいたり、まあ時には厳しくもあるんですけど、まあでも、まあ、楽しくやっていってます。何百年もやってきた酒造りの作法が会を通して若者に伝わる。時代は変わっても絶えることなく続いていく。多賀株式会社、会ってくれてありがとう。